では300メートルを超える砂丘もあるの。300メートル。どれ山並みだぜ。ああ、苦しい。暑い。ルフィ、一口よ。口に含む程度。食いすぎだ。俺にもよこせ。今の13口分割ったぞ。待て。お前さっき飲んだろ。いや、俺だ。喧嘩しないで。余計体力を使っちゃうんだ。ガツガツすんなって。まだ生だ。食うな。ナミさん、今できますから待っててください。上杉家。沢にやるな。いいじゃん。元気。わせろ。沢にやるな。